鬼を撃つ鬼とならん。一体何が起こったんだ。あれは鬼。状況はつかめないが、まずは奴らを倒さねば。これで鬼は全て撃てたようだな。だがここはどこなんだ。撃鉄を起こします。化け物どもめ、覚悟しな。今声が聞こえたような。行ってみよう。その武器に金眼四つ目の門。お前たち、モノノフか。はい、まさにモノノフであると認めます。ところで彼らは新種の鬼ですか。わからないが、ずいぶん数が多いな。手早く終わらせたいが。ところで君はここがどこか知っているか。俺にもわからない。気づいたらここに立ってたんでな。妙ですね。三人揃って記憶が欠落したのでしょうか。この鬼見たことはありますか。いや、初めて見るぜ。というかこいつら鬼なのか。女性の悲鳴か。急いで助けるぞ。よかった、間に合ったようだな。あの、助けてくださってありがとうございます。終わりです。吹き飛びだ。花と知れ。さて、大丈夫か。はい、ありがとうございます。英雄様方、どうせなら勇者って呼んでくんな。何ですかそのこだわり。この方々ならきっと。英雄様、お願いいたします。どうかこの世界を救ってくださいませ。そうですね。はい。お願いします。この世界は泉の奇跡の力によって何
長く繁栄してきました。もともとこの地は作物の一つも実らぬほどに荒れ果てておりました。歴代の王が三種の神器によって泉の力を操り、各地の祠に恵みを行き渡らせることで人が暮らせるようになったのです。しかし前の王が亡くなった時、なぜか泉と祠は急激に力を失いました。新たな王が大観の儀を行う間もなく、泉も大地も枯れてしまったのです。このままでは滅びを待つばかり。怯える私たちにお母様は古い言い伝えを教えてくださいました。泉が力を失い、世が滅びに向かいし時、異界の英雄降り立たん。英雄祠に斧が力を与え、泉を再び蘇らせん。英雄を導きし者、大観の儀を経て王となり、世に大いなる繁栄をもたらさん。私は泉に残された最後の力を使って、巫女であるお母様と共に皆様をこの世界にお招きしました。異界の皆様はこの世界に対して多大な影響力をお持ちです。どうかそのお力を祠と大地に分け与えてくださいませ。泉と祠の間で水脈を通じて正しく力が循環するようになれば、泉も蘇るはず。それがお母様の見立てです。ずうずうしいお願いとは承知しております。ですがどうか私と共にこの世界を救ってくださいませ。困ったわ。なるほど。申し訳ありません。まあ。なるほど。だと？いただけません。そうですね。だな。
Oh.